わ、すげえ、グリルだ。すご、グランピングや。恐竜の卵がプライナリー。うわー、これだ。冷たい。うわー。
焼けてるか。あ、焼けてるわ。両面焼けてるね。いけるよ。うわ、半熟だこれ。すげえでけえな。これさ、もうこの広い四角の中でさ、バーベキューとトイレとシャワーあるんだって。あ、これはそういうタイプ？そんな感じだよね。だって洗い場もあるしね。トイレも綺麗だし、可愛いし。あれかな、夏場は埋まるのかね。年中遊べる。